京都でおすすめの桜スポット全部まとめてみました。今日も京都でぼちぼち。今回は毎年桜の時期になると京都の様々な桜を見に行く私が間違いない桜スポットをたくさんご紹介したいと思います。京都は素晴らしい桜の景色が見られる場所がほんまにたくさんあります。定番から穴場まで今まで行っておすすめしたい桜スポットをすべて詰め込みました。京都で桜を巡る際に参考にしていただければと思います。六尊王神社。赤い灯籠と桜のコントラストが美しい神社。京都駅や東寺からほど近い場所にあり、アクセス抜群、人が比較的少なくて静かに桜を楽しめる場所です。都会の中とは思えないほど穏やかな時間が流れています。光に照らされる桜と参道が見られるのは朝の時間なので、その時間がおすすめ。石の鳥居と桜も風情があります。毎年必ず行くお気に入りの場所なので、ぜひ行ってみてください。哲学の道。約2キロにわたって桜並木が続く京都屈指の桜の名所。桜が散り始めると水面にたくさんの花びらが集まり、とても綺麗です。琵琶湖疏水沿いに咲く桜がトンネルのように広がります。朝早めの時間にお散歩すると人も少なくおすすめです。哲学の道周辺を散策しながら楽しめるのが魅力の一つです。銀閣寺あたりから南禅寺あたりまでずーっと桜が続いてます。日中はたくさんの人で混雑しますが、エリアも広いので比較的見やすいです。お散歩しながら桜を楽しみたい人はぜひ哲学の道に行ってみてください。大石神社。赤穂浪士である大石内蔵助が祀られている神社です。境内いっぱいに広がる大きなしだれ桜がとても美しいです。比較的人が少なく落ち着いて桜を楽しめる穴場スポットです。無料の駐車場があるのが車ユーザーにとってはとてもありがたいです。参道にはソメイヨシノが咲き誇り、こちらもとても美しいので、しだれ桜の散り際に行くと両方見ることができます。竹中稲荷社。朱色の鳥居と桜のコントラストがとても美しい神社。吉田山に位置し、古くから信仰を集めてきた稲荷社。京都でお稲荷さんというと伏見稲荷が有名ですが、桜の時期は唯一無二のこの景色が見られるここがおすすめ。観光客も少なく静かな雰囲気で桜を楽しめます。写真好きな人に特におすすめの穴場スポットです。太陽の光が桜に当たる午前中からお昼過ぎくらいの時間帯がおすすめです。街中ではありますが、最寄りのバス停から少し距離があるのでアクセスはしづらいですが、わざわざ行く価値のある神社です。蹴上インクライン。旧線路沿いに桜が咲く人気スポット。明治時代に琵琶湖疏水の船を運ぶために使われた京車鉄道跡。京都屈指の桜人気スポットの一つです。南禅寺や平安神宮などとほど近い人気観光エリアに位置します。そのため一日を通して多くの人で賑わいます。まっすぐ伸びる線路と桜の景色が印象的です。地下鉄蹴上駅からすぐとアクセスがいいこともあり、多くの観光客で賑わうので混雑しますが、それでも行く価値のある場所です。早朝に行くと比較的人が少ないので、私はいつも早い時間に行きます。それでもだいたい毎年こんな感じで
皆さん写真を撮ってはります。伏見十国船。運河をゆっくり進む船から桜を楽しめるスポットです。船は一つ置いてあるので、いつの時間帯でも桜と水面に浮かぶ船の光景を見ることができます。実は私は船には乗ったことはないんですけど、川岸から見る景色もとても綺麗です。水面に浮かぶ桜がとても幻想的。川の両側に立ち並ぶ桜と青々とした柳も美しいです。船に乗らないなら船が動いてない夕方や早朝の時間帯が比較的人が少なくて空いています。水辺に咲く桜をゆっくりお散歩しながら見ることができます。花いかだができ始める、桜が散り始める時期が一番おすすめの時期です。光明院。東福寺の塔中で静かな庭園が魅力のお寺です。小さなお寺ですが、人も少なく落ち着いた雰囲気のお庭が見られます。苔庭にハラハラと舞い落ちる桜がとても風流で美しいです。宝観寺。八坂の塔と呼ばれる五重の塔と桜の組み合わせがとても絵になる場所です。これぞ京都という風景を楽しめる象徴的なスポットです。周辺の街並みと合わせて撮影するのがおすすめです。人気の観光地エリアにあるので、朝早めの時間がおすすめです。着物で訪れるのも風情があっていいですよ。平野神社。古くから桜の名所として知られる桜の神社です。約60品種400本の桜があり、3月下旬からゴールデンウィークくらいまで桜を楽しめます。神門が桜だけあって、まさに桜の神社。赤い灯籠の奥に咲く大きなしだれ桜は、先駆け桜といい、京都の春を知らせる桜です。たくさんの方が参拝に訪れるこちらの神社は、朝の光が参道に差し込む時間帯が好きです。先駆け桜以外にも、たくさんの桜が咲き乱れています。参道以外にも、たくさんの桜が咲いているので、どんな桜があるかぜひ見に行ってみてください。醍醐寺。豊臣秀吉がお花見を開催したことで知られるお寺です。広い境内に多くの桜が咲き誇る桜ともみじが有名な場所です。今年はネイキッドがライトアップを初めて開催していて、幻想的な景色を見ることができます。豊臣秀吉が1598年に醍醐の花見と呼ばれるお花見を開催した場所なんですけど、醍醐の花見っていう言葉がぴったりのお寺です。歴史的人物もここで桜を眺めていたんかなと思いを馳せました。京都で桜のライトアップに行くならぜひ行ってほしい場所の一つです。京都府庁旧本館。レトロな洋風建築と桜の組み合わせが魅力的な場所です。明治時代に建てられた建物の中庭に咲く桜がとても美しいです。比較的穴場で落ち着いて桜を楽しめる場所です。六角堂。聖徳太子が創建したと伝わり、生け花発祥の地としても知られています。街中にあり、アクセスしやすいお寺です。六角堂と桜を一緒に眺めながらコーヒーを楽しめるスターバックスが SNS で大人気の場所です。都会の中で春を感じられる貴重な場所です。こじんまりとした場所なので、メインというよりは何かのついでに立ち寄るのがおすすめです。上賀茂神社。世界遺産にも登録されている歴史ある神社です。朱色の楼門と桜の組み合わせが見応え十分。それほど桜の木は多くないんですけど、
境内に大きな桜の木があります。上賀茂神社をお参りしつつ桜の木を眺めて、その後鴨川で桜を見ながらお散歩するのがおすすめです。大豊神社。コマネズミで有名なユニークな神社で、ペット同伴 OK です。鳥居に覆いかぶさるように咲く大きな桜が美しいです。哲学の道からすぐの場所にもかかわらず、人が少なく穴場です。哲学の道をお散歩する途中にぜひ立ち寄ってもらいたい場所です。祇園白川。祇園の風情を感じられる人気スポットです。京都らしい街並みと桜が魅力的。桜の時期になると婚礼衣装に身を包んだカップルでこの場所があふれかえります。白川通り沿いに桜がずらりと並んでとても綺麗です。夜になるとライトアップされている桜も綺麗なので夜もおすすめです。観光に便利なエリアなので早朝以外は基本的に混雑しています。他の観光スポットと一緒に立ち寄りたい桜スポットです。私も仕事で和装の婚礼衣装に身を包んだ方々のお写真を撮っていたことがあります。もし興味ある方はぜひご連絡ください。本満寺。大きな一本のしどれ桜が有名なお寺です。一本のみなんですけど、満開の時は圧巻の美しさです。だいぶ穴場スポットじゃなくなってきたんですけど、やっぱり綺麗。夜には有料ライトアップもされていて、ゆっくり桜を眺めたい方におすすめです。追加天満宮。早咲きのしだれ桜で知られる神社です。菅原道真を祀り、火難と水難よけのご利益で知られている神社です。こじんまりとしていますが、落ち着いてゆっくり桜を眺められます。濃いピンクのしだれ桜がとても美しいです。周辺のお寺と合わせて行きたい場所です。白龍園。完全予約制の特別な庭園です。美しくお手入れされた苔と桜がとても綺麗な場所です。予約制で人数制限があって広大な敷地なのでとてもゆっくり楽しめます。普段は非公開なんですけど、春と秋のみ特別公開されている風情あるお庭を楽しめる場所です。近衛邸跡。京都御苑内にある桜スポットです。広々とした空間で桜をゆったりと楽しめます。大きなしだれ桜が何本もあり、とても見応えのある場所です。京都市内では比較的咲くのが早く、そのためたくさんの人が訪れます。早めの時期に京都で桜を楽しみたい人におすすめの場所です。高台寺。日本庭園と桜の組み合わせが美しい場所です。高台寺は豊臣秀吉の正室ネネが建立した
寺院として知られています。桜の時期のライトアップが有名で、ライトアップは庭園にプロジェクションマッピングなどがされてとても華やかです。私は個人的にはお庭の美しさをより味わえる昼間の時間帯が好きです。龍本寺。知る人ぞ知る桜の名所です。日蓮宗の寺院で春には境内がたくさんの桜で彩られます。今もまだ人が少なく比較的穴場なのでゆっくり桜を楽しむことができます。北野天満宮や桜の有名な日名野神社などとほど近いので一緒に回るのがおすすめです。あまり人が増えてほしくない貴重な場所なのでこっそり後ろの方でご紹介します。妙見寺。落ち着いた雰囲気のお寺で京都らしい桜の景色を楽しめる場所です。広い境内にはたくさんの桜が咲き誇ります。お寺の中に入らなくても十分楽しめるくらい周りに桜が咲いてるんですけど、中に入るとより楽しめます。中に入ると屋根のある場所から桜をじっくり見ることができるので、雨の日にどこに行こうかなって迷ってる方にもおすすめの場所です。京都だと桜を無料で見れるスポットも多いんですけど、ゆっくり見たい人はぜひ課金してください。石庭としだれ桜、たくさんのソメイヨシノと思う存分桜を楽しめる場所です。割と空いてるのでいつ発見されて人が増えるかなって思ってる場所です。本法寺。広い境内に大きな桜が美しいお寺です。最後に紹介するのはお気に入りのこちらのお寺です。無料で見られるエリアにこれだけ美しい桜があるのがほんまにありがたいです。桜が綺麗なのはもちろんのことながら、人も少なくゆっくりと過ごすことができます。先ほど紹介した妙見寺と近いので一緒に訪れてほしい場所です。こちらも私が毎年行く場所の一つで、通勤の際に毎日のように立ち寄っていました。鳥にふさわしいおすすめのお寺なので、ぜひ京都で桜を見に行く際は候補に入れてみてください。駆け足でたくさんの桜スポットをご紹介しました。京都にはほんまにたくさんの桜が美しい場所があります。今回紹介した以外にもまだまだありますので、ぜひ京都で桜を巡ってみてください。今回の動画が少しでも春の京都観光の役に立てたら嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。